この辺りの手当たり次第全部壊してやったぜ。たぬきちどこいんの？たぬきち、あ、たぬきちなんか台作ってんな、これ。おお、春日さん、僕の恋人候補は見つかりましたか？いません。あ、見つからねえ。でも材料ある程度集まったぜ。ありがとうございます。こちらも DIY の準備ができましたので早速やっていきましょう。 DIY とか DIY 台とかさ、でも俺 DIY なんかやったことないぜ。大丈夫です、マジで超簡単ですから、習うより慣れろね。まず試しに何か一つ作ってみましょう。何作れんの？集めた材料を使い DIY で家具を作ることができます。家具を作成すると開発経験値が得られ、開発力レベルが上がります。初めて作る家具は多めに開発経験値を得られます。開発レベルが上がれば DIY で作成できる家具の種類が増えます。あ、じゃあもうひたすら作って作れる家具も増やしていく方がいいんだね。何これ、作成可能が和式便所と座布団とちゃぶ台。便所これってどうすんの、これ作って1個作るけど、いるか本当に。ふうじゃなくてさ、え、違うじゃん。なんかもっと集まりだったらさ、釣り竿とかさ、なんかそんな作ったやん。なんで和式便所作らされたの。こんなんいらないんだけど。こんな感じかな。素晴らしい。初めてとは思いませんよ。器用なんですね、春日さん。では早速春日さんが作ったものを島に設置してみましょう。え、あれ設置すんの。後で場所を変えたり撤去したりもできるので、とりあえず細かいことを考えずにスペースの広いあの辺に置いてみましょうか。わかった。あそこに、え、あそこに和式便所1個ポンと置くの。え、マジで。ではこの辺りに置いてみてください。うっそ、島に物をこう、いや、こういう感じなのよ、理想としてはね。公園的な感じにしたいというか。違うのよ、私がやりたいのは便器を置くことじゃないのよ。DIY などで手に入れた配置物は三角でカバンから選択するか、エディットモード起動して島に置くことができます。配置物を置いて島を飾り付けると充実度や人気度が上昇し、魅力的な島になっていきます。まあ、家具、屋外家具、敷物、壁掛け、宿設備、まあ、いろんなのがあるんですね。カバンから便器出してここに回転とかもできるんですね。ちょっとめんどくさくて、あんまり目につきたくないから端っこ置いとく。いいんじゃない。ほう。なるほど。こんな感じで物作って設置すれば島が充実して人気も出ていくってわけか。端っこ映ってんな。はい、いいものを置くとほど充実や人気は上がります。材料はたくさん必要になるかもしれませんが。充実と人気といくつか条件を満たせば、リゾート審査会の人たちに審査をしてもらえることができます。その審査に合格すれば、星ゼロのリゾートから一つ星リゾートに昇格できるってことか。その通りです。審査会が定めた一つ星リゾートの条件は具体的にこんな感じです。さっきなんかチラッと見たもんね、これは。エリアを整地するってどういうことだ？整地というのは字の通り、ゴミなどで汚染されたスペースを人が歩けるように整えるということです。例えば、あの辺りはゴミが大量に長期放置されていて、土壌に汚染も広がって、腐臭もすごくて、物を置くことができないんですよ。だろうね。均等に置かれてるもんね。なので、ゴミをコツコツ減らしつつ、工事を依頼して整地するしかないですね。整地をすれば、今物が置ける場所と同様に自由に使えるようになります。なるほど。わかったぜ。で、その工事って誰にお願いするんだ？工事誰がするの？建造さんという島の職人さんがいたんですが、今は仕事がないから島を出てしまっているので、また島に来れないか連絡しておきます。ただ、建造さんお金でしか動かないので、それまではまとまったお金を用意する必要。金でしか動かねえの、あいつ。建造は。金か。まあ、少しくらいならあるけどよ。あ、もしかしてドルとか円とかの仮想通貨ですか？それじゃダメですよ。ゼニーじゃないと。ゼニー。ん？ゼニー。どんどこ島の通貨です。そっか、春日さんお持ちじゃないですもんね。一文なし真似ですし、ひとまずお受け取りください。ベル的なこと、ゼニーになったの。一万ゼニー受け取った。ゼニーがあれば、建造さんへの依頼もできますし、私のお店や、またよし屋で必要なものや材料、家具なんかを買ったりすることもできます。あつ森ちゃん。
また吉野には日替わりのセール品コーナーもありますから、ぜひ毎日覗いてみてください。覗きて、ああいうの大好きなんだよな。また吉野限定家具もあるんだって。あ、それ大事ですね。また吉野日替わり家具コーナーでは、日替わりでいくつかの家具を格安で購入することができます。わ、いいな、欲しいな。鶏小屋などの特殊な設備が店に並びます。発展していくとね、特殊な設備を島に飾った状態で翌日を迎えると、名産品回収所で特定のアイテムを回収できます。いいですね。春日さんは全部無料にしたいところなんですが、それだと健全に島の経済が回らなくてですね、大事ですね。気にすんな、自分で稼ぐよ。で、そのゼリーとやらをどうやって稼げばいいんだ。一番いいのは島活というデイリーでの依頼や、島への要望が集まった目安箱の目標を達成してもらうことですね。ああ、まあ、あつ森のマイル感覚か、言ってしまえば。それらの達成報酬として多めのゼニーを島からお支払いさせていただいてるんです。まあ、バイトみたいなもんですね。うん。そうですね。日替わりミッションみたいな。まあ、魚何匹釣るとかあるもんね、あつ森でも。それと同じかな。それ以外だと、又吉屋の買い取りサービスでいらない家具や、手に入れた名産品を売るのもゼニー稼ぎには有効ですよ。名産品。この島で採れる特産物みたいなものですね。イノコも貝も魚も虫もひっくるめて、この島で収穫できるものは名産品と呼んでます。あれも採れるんですか？なんかクワガタみたいないるけど。名産品を売って銭にすることもできますし、たくさん集めると名物として扱われ、島の人気アップにもつながります。たくさん集めてみてください。貝とかもあるんですね。宝石とか。なるほど。この辺も集めていったらいいんだ。名産品か。確かにこれだけ自然がある島だし、いろいろあるんだろうな。魚や虫集めも子供時代に戻ったみたいで楽しめそうだ。ぜひ楽しんでください。ちょっとボロいですが、魚の捕獲用の森と虫取り網もお渡しします。森なんすか？バトと持ち替えて使ってみてください。あ、なるほど。十字キーで入れ替えでもすんのかな？どんどこ島では名産品となる虫や魚を道具で捕まえることができます。どんどこ島での釣りは森で行います。森を持ち、釣り場の看板の前です。四角を押すと釣りができます。泳ぎながら魚影の上で四角を押して魚を捕まえることも可能です。虫は網を持ち、虫に向けて四角を押すと捕まえられます。超楽しそうなんですけど。あった。とりあえずゴミぶっ壊しまくって、材料集め作って、いろいろ置きまくってみるわ。はい、よろしくお願いします。春日さん。あ、とりあえず置いてくが大事かもな。DIY で家具を。一個作成する。あの、島活をやっていったらいいんでしょ。ガチャピンに話しかけるとか、ムックに話しかけるもあるけど、踊ってんないと。おい、ガチャピン何やってんの？これもミッションなんだ。あ、千里は思いついちゃった。披露するね。いい、いい、求めてない。どんどこと、みんなの笑顔のリゾートだ。これで1000円もらえるんだ。あ、1000銭にもらえるんだ。ちょろいな。言ってもさ、この辺もやっぱり材料集めとしてだしね、もともともうこういうのあること自体がもう私めっちゃ腹立つもん。とりあえずここ整地しますね。あ、蝶々いる、蝶々いる、蝶々いる。これ蝶々いたよね、さっき。蝶々いた。蝶々いる、向こう。蝶々いる。よいしょっと。ほら、お、赤い蝶ゲットした。やった。あ、いいな、これ楽しいな。虫集めもそうだし、ムックも話さなきゃいけないんだよね。どこいんの、あいつ。あ、いた、あいつ。あ、ここにもゴミある。あ、虫もいる。よっと、当たった。やった、カブトムシだ。2匹同時ゲットとかできるんですね。で、何やってんの、ムックさん。最近お気に入りのダジャレ披露しますぞ。いきますよ。求めてない。畑からレタスが取れたっす。お前それ許されるのポンキッキだけだから。ここに橋ができれば森エリアに行けるが、先に次のリゾートランクを目指す。あ、なるほどね。どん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 橋設置とかもして増やしていく。あれ何、気持ち悪い。あのプニプニになってるの何、気持ち悪い。これ何、よし。え、キモ。どんどこ赤虫、キモ。きっしょいの捕まえちゃったんだけど。ちなみにさ、たぬきちの店何やるの今。たぬきちょっと店見せてもらっていい？今日はどうしますか。春日さん、いらっしゃいませ。買いますか、売りますか。
又吉屋限定家具見てください。あ、フェンスとか。あ、なるほどね。あ、こんなんあるんだ。これはどうですか。アイテムショップどんどこがいらないかな。またお役に立ちたいです。なるほど。で、これが今売ってる家具ってこと？これ買えんの？ここにあるやつ。傘。これコンビニのやつですやん。あ、傘が買えるんだ、これ。これちなみにいくらなの？なんだこれ。日替わり家具。ここに並んでる家具は割引価格なんだな。傘ラックが2940。あー、でもちょっと欲しいな、これ。コンビニとか作れるってことだもんね、言ってしまえば。他は？これ何？で、茶色いドラム缶。まあ、難波の家作るにあたってはあれが必要ってことか。で、島かつ、右下に書いてるやつなんですけど、まあ、魚を3匹取るも、あ、またいるどんどこ虫じゃね、あれ。え、なんかあそこ気持ち悪い集団ない。瓶から100ゼニーを取り入れた。そんなのもあるんだ。これなんだこれ。これ、キモい、何これ。キモい。これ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 キモい。ちょっと待って、ひなしな。よいしょっと。これどうすんのこいつ。ちょっとこんな気持ち悪い、何これ。ほら。よし。羽虫。あ、いっぱい集まってるやついるな、田舎にいっぱい。で、ここで魚取れる。魚でかくない？夕方になったら、この島街灯も少ないから夜は暗くなりそうだ。え、戻らないんですけど。え、戻らない、まだできてない、いっぱいやることある。春日さん、お帰りなさいませ。いかがでしたか、どんどことは。まだやりたいんだけど。ああ、自然がいっぱいで魅力的な島だな。ゴミがなくなれば絶対に素晴らしいリゾートになる。改めてそう思ったぜ。それは良かったです。今は橋が壊れてていけない場所もありますが、まだまだ素敵なスポットがたくさんありますよ。ああ、楽しみにしてるぜ。ところで、又吉は今日何してたんだ？ふふふ、私は春日さんへのプレゼントを用意していたんです。プレゼント？プレゼント俺に？はい、プレゼントはこちらです。え、嘘？ここ？家ってこと？いいの？え？え、家？いいのかよ。え、お前さ、ローン組ましたりしない？はい、春日さんは我々の恩人。しかもこんなに企業力までしていただいてるんです。これくらいはさせてください。ちょっとボロくて申し訳ないんですが、今のところこの島で最高の物件です。中には何も置かれてないので、自由に使ってください。好きな家具とかをどんどん置いていただければと思います。いろいろ置けば行動を過ごしやすくなると思いますし、その方が毎日元気に過ごせると思いますので、家はもうまたよし。すげえ、ありがとうよ。お言葉に甘えて俺好みの家にしてみるわ。うわ、やりてえ。春日の家使えるようになった。あと、春日さんがハワイへ戻るための手段なんですが、実はちょっとトラブルがあって用意できるのは明後日の朝。なぜ？お忙しいところ申し訳ないのですが、少なくとも明日、もう一日はこの島で寝泊まりいただければと。そっか、仕方ねえな。準備ができたら教えてくれ。じゃあ今日は早速この家で休んでみるとしよう。お手数おかけします。あと、もう一つプレゼント。これもどうぞ。あ、夜間用ライトいいの？あ、首からぶら下げて。これは夜間移動用のライトです。ロンドコ島は自然いっぱいの島なので、夜はどうしても暗くなります。色をつけていれば足元が少し明るくなるので、夜の探索をする際に便利かと思います。ありがとうよ。なるほどな。ありがとうよ。かわいいこれ。ただ夜遅くまで行動すると、翌日に疲れが残ってしまいます。疲れた時は早めに家に戻って休むといいですよ。わかった。わかった。体調には気をつけるよ。サイダラー。それでは、おやすみなさい、春日さん。また明日。ありがとう、またよし。うわ、楽しみだわ。どんどこと住み着いてしまいそう。本編を忘れて。しかも結構いい部屋だし。ここが俺の家になるのか。確かに何もねえが、広いし最高じゃねえか。いや、最高なんだけど、この部屋。ここにもいろいろ置いて、自分好みの空間作って、くつろぎやすい家にするぞ。お、室内に物を置くと、家充実度が上がります。家充実度が上がると、カズガの体力の上限が増え、敵に倒されにくくなります。あ、そうなんだ。で、倒れてしまったらゼニーがかかると。なるほどね。じゃあ、いっぱい置いた方がいいんだ。うわ、めっちゃいいじゃん、この部屋。かっこいいタヌキとか置いて。部屋の模様替えは、まあなんかスライドパネルみたいな、できるのか。え、やりたい。え、嘘、休む。え、でも魚も取りに行きたいし。わ、日付わかんねえ。一日の終わらせ方、
家のカレンダーにアクセスして寝ることで一日を終わらせられます。寝る時間が遅くなると体力の回復量が少なくなってしまいます。なるほどです。その辺はあれなんですね、屋夏仕様なんですね。あのうちの前にあの虫いんのマジで嫌なんだけど、あこれゴミか。お設計図も拾えるんだ。そうなんだ、設計図とかもこう流れ着いてくるシステムなんですね。大事じゃん。ここで釣り狙う、こういうこと。止まる瞬間とか、ほら、お、行ったんじゃない？狙う。ね、あれいいの？放置で。刺されたままでいいの？あの子は。このちっちゃいのも。あ、いけなかった。あ、当たった。どんどこ魚。どんどこ魚、キーモ。あ、っていうかさ、この子さ、なんであんなに森疲れて動いてんの？何回か仕留めなきゃいけないってこと？同じとこにずっと止まったりするのかな？来るか。ほら。よし、お、鮭。やっぱでかい魚強いんだな。一回刺したぐらいじゃ全然動いてるもんね。お、大物だぜ。バラクーダだって、こーわ。あいつバラクーダだったんだ。当たった。で、どんどこと。で、魚3匹釣った。お、いいですね。ちょっと DIY しに行こうかな。夜更かしするとね、怒られちゃうから。かなり遅くなっちまった。そろそろ帰そう。DIY は？いや、もうこの音楽何かわいい。もう40のおっさんが夜更かしとか気にしてんじゃねえ。おはようございます。皆さん集まりましたね。では朝礼を始めましょう。うちの島では朝礼やるのが決まりで、みんなで今日のやることを確認したり、お客さんがいた時にはその管理を朝礼したんだ。業務的に。まあ今は宿泊施設がありませんから、まだお客さん呼べませんけどね。いつかまた呼べるようになるといいのにな。そうすれば経済もあるからね。ガチャピンの口から経済で出るとは。さあ、では始めますよ。今日はですね、なんと新しい島民のご紹介です。島民？あいつちゃん、健三って。はい、ご紹介しましょう。健三さんです。健三だ、久しぶりだな。あいつはいろいろ整地してくれるんでしょ。健三さん、この島を見捨ててどこかに行ったって聞いてたけど、戻ってきてくれたんだね。嬉しいな。この人は？健三さん、大工や飛びなどを経験された最強職人さんです。島の整地やら補修やら、インフラ関係のことは何でもやってくれるんですぞ。あー、昨日又吉さんが言ってた職人ってのがこの人ってわけか。俺もこの島が嫌いじゃねえんだ。だが何も仕事がなくちゃ生きていけねえからな。渋々他に手段だが、昨日又吉からまたこの島を再興させるって連絡来たからよ。慌てて駆けつけたってわけだ。くぅ、お得だし。あんたが春日さんか。又吉から話は聞いたよ。この島に協力してくれるんだってな。ありがとよ。俺は健三だ。インフラ関係なら俺はいろいろできるからよ。今日は準備があるが、明日からいろいろ相談してくれ。ああ、分かった。よろしく頼むよ。建造には働いてもらわないとな。建造さんがいれば汚染されているエリアの整地もできるようになりますね。それなんだか、どうすれば整地を頼めるようになるんだ。整地はお金があればいつでもできますが、エリアが汚ければ汚いほど費用がかかってしまいます。こんだけ汚れてるとだいぶ金かかりそうだな。あー、だからなんか片付けたら整地費用が割引されたとか出てくるのかな。汚れてるほど清掃にいろんな道具や車がいるからな。別にぼったくってるわけじゃねえ。毎日ゴミを壊してエリアをきれいにしていけば、エリアが除染されていくので、整地する時の代金もどんどん下げることができますよ。どのタイミングで整地するかは所持金と合わせて考えるといいと思います。なるほどね。まあ、毎日こう、まあ、きれいにしていけばっていう感じね。なるほどな。まあとりあえず金貯めながらゴミ壊せばいつか整地ができるってことだな。はい、そんなところです。整地の申し込みは各エリアの看板からできます。はい、まずは身近で予算も手頃で済みそうな入り口エリアの整地がおすすめです。よろしくお願いしますね。あとバットとかも一人網の性能を上げたい時もこれのところに来てくれ。作業の効率が上げられる。金はかかってしまうかな。いいですよ。わかった。バットとかは前に使うものだしな。効率上げた方が良さそうだ。金貯めて相談に行く。やっぱ金いるんだな。
なるほど。建造ね。あ、こっちもこのバットにしてくれるんですね。それじゃあ今日のお仕事などを確認していきましょう。張り切ってゴー！おはようございます。元気に朝礼始めてくよ。これ本当に朝礼すんの？どうしようか。島数っていうのが、あ、今日もたくさんするんですね。どんどこ島の情報、まあ今全然だもんね。何ジャンル、アダルトポップ、ナチュラル、エレガント。え、急なときメモ感も出してきた。で、マップ、広、あ、こんなあるんだ。あ、やりがいしかないですね。で、1日開始するか。それじゃ今日も頑張りましょう。どんどこしようぜ。何これ、言っといてよ。どんどこしようぜって言うよって。朝礼の最後、どんどこしようぜって言うよってこと言ってよ。入り口エリアの整地に必要な開発力とゼニー。あ、ゼニーも足りないし開発力も足りてないんだ。整地不可ですって。とりあえずまあお金貯めるか。本当にもう試しに DIY してみていいですか。わ、いっぱい増えてんじゃん。でも屋外に置きたいからどうしよっかな。これさっきさ、あの作り方のやつ見つけたから、これネットカフェの看板作って、カムロ町でよく見るあれね。うぅ、いいんじゃない。フリードリンク、ネットカフェ、よし。で、これを1個作ったから、屋外に家具を1個設置するが目標にあるので、ちょっと置きに行こうかな。看板をここに置いとく。うん、いいんじゃない。で、ガチャピンに話しかける。今日もちょっと、じゃあガチャピン、あ、踊ってんな、そこで。チャピン。ガチャピンさん。ガチャピンさん。あ、千里思いついちゃった。また披露するね。お弁当、一日5つは食べちゃうぞ。忙しいですもんね。自分の部屋も、なんかいろいろ置いた方が回復っていうか体力が増えるって言ってたもんね。いっぱい作ってきたんですよ。お、見て、家充実超上がったんだけど。といろいろ置いてみたんです。ちなみになんです、これドスをね、めっちゃ作れたので、ドス作って、塩湖詰めのやつで、今植物が欲しかったので緑も置いてみて、横にジョウロをね、とりあえず装備して、で、いつトイレ行きたくなってもいいように布団の横に便座を置きました。いや、でもこれでだいぶ変わるんじゃないか。おい、よ、順調そうだな。ああ、健三さん、家もいろいろなものを置いてかなり充実してきたようだな。あ、見ます、ちょっと手狭になってきたんじゃないか。いいえ、そうっすね。もう少し家が広ければもっといろいろ置けるんだけどな。広くすることならできるぜ。え、本当ですか。え、またローンを組まされるんじゃん。あ、というかこれかなり昔に建てられたままで正直ガタが来てる。え、最高物件って言ってたけど、ここからさらに充実させたいなら思い切って建て直した方がいいだろう。外装も綺麗にできるし、部屋も広くなる。多少ゼニーはかかるが悪い投資じゃないと思うぜ。建て直しか。島を守るためにはもっと体力も必要だ。ゆっくり休める家にした方が何かと都合いいだろう。確かに。確かにそうだな。考えとくよ。俺の腕にかかりゃ家具も置いたままで増築できるからよ。工事してほしくなったらまたよしちゃんに来てくれや。リ。いや、めっちゃいいやん。こんなことなんの？憧れる。でっかい犬飼いたい。そっか。必要開発力5だから。もうちょいなんか作って DIY を。開発力を上げた方がいいってことやな。なんか作るか。お、開発力5になった。なんか、マジマゴロのヘルメットあったな。あれめっちゃいいじゃん。ちょっと。整地するか。整地して、そしたらここが綺麗になるっていうことですもんね。整地明日から依頼できる。あ、まあ、明日かよ。じゃあもういいや。なんか、じゃあもう寝よっかな。これマジ時間ある時にさ、めちゃくちゃいっぱいしたいんだけど。あ、でもなんか、この部屋もどうにかしたいな。ではこれくらいにして明日に備えて休もうか。そうだね。ちょっと魚釣りとか虫取りもしたいしな。まだまだ。おはようございます。デイ3。
まあ、今日はなんか整地ができるそうなので、お、タヌキ、やっぱタヌキちっちゃうんそれ。どうしたんだムックさん、ずいぶん機嫌良さそうじゃねえか。っていうかね、それなんだ、いいな、何、どこで拾ったのですぞ。これは私がへそくりで購入したタヌキの置物ですぞ。欲しかったのこれが、島に置いたら充実度が上がると思いましてね、私なりに貢献しようかと相談して、じゃあ何を買うかっていうのは、なんでタヌキ一択だったの。そうです、いいでしょう、こんな広場の真ん中に置いちゃって邪魔な感じもいいでしょう。邪魔って言っちゃった。お、いいんじゃねえか、邪魔だけど。はいはい、みなさんおはようございます。それでは朝礼始めます。一回ムックに怒ってもらっていいですか。今日も引き続き一つ星リゾート目指してガンガン DIY して設置して充実度上げましょう。はい、今日もよろしくな。おはようございます、元気に朝礼始めてくよ。マジタヌキ邪魔だな、心ばかしのタヌキチを置くなよ。さてさて、まあどんどこ情報、いやいや、まあ開発力も上がったので、とりあえず今日は整地をしよっかな。でマップもちょっとまだまだ広げていきたいけど、1日開始ですね。それじゃあ今日もどんどこ、なになになに、どんどこしようと思ったんだけど、おいお前ら大変だぜ。何、健三さんどうしたの。クックリーンパイレーツの連中また来たの。なんだ、何、クレーン、クリーンパイレーツってあの嫌がらせばかりしてくるクソみたいなゴミ処理会社のことだよな。何もしてこない。おい、クソみたいなゴミ処理会社とはひどい言われようだな。フック社長って書かれてるし、船長、船長って呼んでしまいそう。まあいいや、このどんどことのピーターパンになってやるよ。フック社長、何しに来たんです。勝負するってんなら付き合うぜ。いやいや、俺は自分の手を汚さないタイプなんでね、今日は遠慮しておきますよ。今日は俺は宣戦布告をしに来ただけ。何それ、宣戦布告。あ、うちの大事な大事なゴミ処理島をなんだか復活させようとして頑張ってるみたいだからよ、釘を刺しに来たわけだ。なんでそんな怪我してんの、ゴミ処理してるだけなのに。困るんだよ、この島が綺麗になったら俺たちがゴミを捨てる場所がなくなっちまうからだ。この島はあんたらのゴミ処理場じゃない、どんどこと私たちの大切な場所なんだ、絶対に渡さない。そうかいそうかい、確かに前来た時よりも綺麗になってる。しかもこんなおしゃれなものまで置いて。あ、タヌキですか。あ、タヌキ近寄るなお前、ムックがへそくりで買ったタヌキだぞ。こうやってせっせと島磨きを続けていけば、あの頃みたいにいいリゾートに戻れるかもしれねえな。だがそれは俺がさせねえ。あっ、あっ、ムックが買ったのに邪魔だったけど、あっ、私のタヌキが、てめえこれ何しやがる、せっかくムックが買ってくれたのに。言っただろう、俺たちはここをゴミ処理場として使いたい、それを邪魔するって言うんならこっちもあんたらを邪魔させてもらう。ゴミが、お前らが島を復興するなんて夢のまた夢だ、そこんとこよく覚えとけ。ガンガンうちの社員たち送り込ませてもらうからよ、楽しみにしとけよ、どんどこさんたち。誰がどんどこさんだ。じゃあそういうことで、謝れムックに。ムックしょげている。いやー、タヌキ、そんな、私のタヌキが。いや、新しい買ってやるから。どんまいムック、前と同じだな。この島がにぎわっていた頃も奴らがゴミを捨てたり宿を壊したりして、結果的に島は廃れちまった。俺たちがいくら頑張ったところで奴らに目をつけられたらどうしようもない、また同じ目に。何諦めそうになってんだよ健三。でもそんなの理不尽ですよ、ここ私たちの島です。あいつらの暴力が怖いから泣き寝入りなんて、そんなの嫌ですよ。また吉さんの言う通りだ、俺たちが奴らに屈する必要なんてない、あいつらが邪魔するってんなら追い返す、それだけさ。追い返すってどうやって。任せとけ、俺はもともと DIY、 そっちのが得意分野なんだよ、任しとけ。
奴らが来たら俺が追い払う。もし島に来てるのを見かけたらみんなも連絡してくれよな。わかりました。春日さんに頼ってばかりで本当にすみません。いいよ、僕たちも少しでも春日さんの負担が減るように協力するね。ありがとね。よし、じゃあ今日もどんどこしようぜ。めっちゃへこんでる。たぬき、たぬきの着物が新しいの作ってやっから大丈夫。あれか、紫のやつ、パイレーツって早速いるじゃん。クリーンパイレーツ襲撃、どんどこ島にクリーンパイレーツが襲撃に来るようになりました。来んなよ。クリーンパイレーツとの戦闘中はエディットモードの一部機能が使えなくなります。設置されていないエリアは毎日クリーンパイレーツが襲来し、設置されているエリアでも突然襲撃者が現れることがあります。お、ゼニーを落とすんだって。積極的にぶっ倒していきましょう。タヌキ、さて今日も頑張るか。タヌキ直しといてね、玄三さん。あ、そうだ、春日さん、お待たせしました。ようやくドルフィンヌが帰ってきたんですよ。ドルフィンヌ、ドルフィンヌってなんすか。説明するより見た方が早いですね。ちょっと浜の方もついてきてください。ドルフィンヌ、なんでそんな変な名前つけるの。でもあれかな、多分行き来できるってことかな、あっちのハワイと。イルカはいるか。うるさい。どれいるか。あ、いる。あ、イルカだ。そんな近くまで、すげえ。本物のイルカじゃねえか。こいつがドルフィンヌ。はい、このドルフィンヌに乗ればハワイに帰れます。最近なんかどっか行っちゃってたみたいで、今日ようやく帰ってきたんです。なんかまあ一緒に泳いだ記憶があるんですけど。こいつに乗るのか。船とかじゃなく、本当に船なんかより全然ドルフィンヌの方が早いですから。春日さんお忙しいでしょうし、船より手が前、イルカをおすすめします。本当に潮吹かない。そうなのか、分かった。ドルフィンヌはいつもどんどこビーチのこの辺りにいますから、ハワイに帰りたくなったらドルフィンヌに声をかけてくださいね。イルカはいるかって。分かった、よろしくな、ドルフィンヌ。ハワイに戻れるようになりました。帰りたい時はドルフィンヌに話しかけましょう。でもなんか下手したらここで数日間過ごしそうなんですけど僕。あ、でも今日もちょっとやってっか、島かとし、あ、ちょっと整地やってっか。とりあえずね、整地をしてその後にちょっと島活をして、今日も元気に。あれ、パイレーツの声聞こえる。あ、パイレーツいるし、もうあっち行けよ、あっち行け、パイレーツ。ほらほら、ゼニー落とした。もうパイレーツいない。もう来ないで、パイレーツで。入り口エリアの整地を依頼。24,000円。うん、これ申し込みしておいて、綺麗にしてください。あ、これもう整地できたってこと。めっちゃ綺麗になってんや。そんな秒でしてくれるんだ。あつ森1日かかんだよ。ざっとこんなもんかな。すごい、見事に整地されましたね。これでこのエリアも物の整地が可能になりましたよ。ありがとう、ありがとう、カジガさん、ケンゾーさん、これでかなり広くスペース使えるな。今まで置けなかったようにでかいものも置けそうだ。そうだな、これなら小さな建物くらいは建てられるかもしれない。隣接エリアも整地できればさらに自由度が広がると思うぜ。あ、横のとこね。整地ができれば落ちてるゴミの量も減るから、ゴミ処理にすげえ時間を取られることもなくなる。少しは毎日が楽になるはず。だからそうなるとゲットできる資源の量減らねえか。そうだよね、作れるもんが減るの困るな。安心してくれ、整地されたエリア分の資源は又吉屋根をこねる資源集積所で毎日回収できる。あ、そうなんだ、便利。どれ、あー、そこね。整地する前に得られていたのと同等以上の量の資源をそこから入手できるはずだ。かなり便利だから毎日必ずチェックするんだぞ。はい、1日1回だけ回収できる。あ、大事、そいつは便利だな。資源集積所も有効に使ってさっさと一つ星リゾートを昇格するとしよう。ムク何してんの、ずっとヘラヘラしないで。一つ星リゾートあと少し、引き続きどんどこしようぜ。やった。で、体重エリアの整地も、あ、いるじゃん、あいつらまた。あっち行け、あっち行け、
こっち行け、ほらほらあっち行け、やめて、島から出て、あっち行け、あっち行け、お前も来んな。ここはあ開発力10いるんだ。じゃあちょっとまたいっぱい作ったりして、あそこも早めに整地した方がいいね。であそこのゴミ集積所、集積所、お、めっちゃいい。でガチャピンさん、何してんの。又吉さん、てか又吉じゃない、又吉か。毎日早起きしてゴミ拾いしてるんだよ、かっこいいよね。春日さんもかっこいいだろうが。とムックさん何してるんですか。ふん、ほら、え、どこ行ったの。よっと、虫取りね、ほんと下手なんですよ私。あの、あつ森でも全然できないの。お、ちょっと待って、どこね、ここら辺か。お、青い蝶。ムック、この間ガチャピンの前歯にそっくりな石が落ちてたんです。怖ない？歯じゃないの、あいつの。私にそっくりな石もあったらいいのですが、大きな木のように頼りがいのある存在に私もなれたら素敵だなと思っています。いいなムック。夜になりました。おわ、宿泊者の皆様は怖いよ、足元にご注意の上お戻りください。めっちゃびっくりしたんだけど。皆様おやすみなさいませ。おやすみなさい。じゃあガチャピンがえって言うから戻るか。暗くなってきたし。いや、なんかどんどことをやっちゃうな、これ。ちょっとなんかしばらくここにいていいかな。なんか一回ちょっとちーちゃんと富澤に編集任して、しばらくここで遊んでこようかな。デイフォーになっちゃった。もうしっかりやっちゃったな。今日もよろしくな。おはようございます。元気に朝礼始めていくよ。さてさて、さあ今日のどんどこ情報、ワクワクしますぞ、うん、ちょっとひたすら採取とか、まあ、お金集めもして早めにちょっと政治とかをしていきたいなと思うの、うん、じゃあ一日開始していきましょう。それじゃあ今日も頑張りましょう。目指せトップリゾート。トップリゾート目指す。でも勝手にやれになってきたな、そろそろ。ふっ、おら、夜になりました。宿泊者の皆様は、今日はムックさん担当は、すげえモクモクやってたんですけど、皆様、一日お疲れ様で。いや、マジでここ1ヶ月ぐらい滞在しそうなんですけど、やってきていいですか、とりあえず。あ、開発力が10、レベル10になったので、これで整地できると思う。メイドさんがね、いや、マジで一人でずっとやってたんだけど、もうデイ、一週間は過ごしてると思います。ちょっと整地ができるかどうか見に行ってみようかな。でも、黙々とさ、本当に同じ毎日を過ごしていたんだけど。で、整地可能なので、これを申し込みしましょう。で、次の星の獲得条件、これで、あと充実度がもうちょいなのか。で、いろいろ DIY で作ったりはしたので、あの辺もいろいろ置いたりはしてるんですよ。なのでこの辺ちょっといじってみようかな。さあ、これで充実度も1000いったので、これで一つ星の条件は全部揃ったな。あとは又吉さんにリゾート審査会を呼んでもらうだけだ。又吉へ向かうか、行ってみるか。あ、又吉、多分これでまあまあいい感じになったんじゃないか。又吉、今日はどうしますか。なんかね、いい感じになったんで見てもらっていいですか。一つ星リゾートの審査条件全部クリアしたぜ。リゾート審査会呼んでくれねえか。本当ですか。地球広場にみんなを呼んで指差し確認します。それじゃあ広場に向かいましょう。指差し確認、あそこ牛置いてみたんだけど、どう。本当に広場全体綺麗になったね。こんな景色いつぶりだろう。ここででかい建物だろうがキャバクラだろうが何でも建てられるぜ。キャバクラ建てんの。ではでは、これで一つ星リゾートの資格を満たしたんじゃないでしょうか。そうだな、早速リゾート審査会の人呼んでくれよ、又吉さん。わかりました。これチェックしてもらえるんだ。すいません、お願いします。どうもお久しぶりです、又吉さん。まさかあのどんどこ島からまた審査依頼が来るとは驚きました。春日さん、こちらが審査会の方。昔この島が賑わってた頃にも審査してもらっていたんだ。あんなに綺麗な島がまさかゴミ島に変わってしまうなんてね、非常に残念に思っていたんです。ですが今日は久々の審査、どれくらいどん底を抜け出せたのかじっくり公平に見させていただきますよ。牛いるんです、見てください。
はい、よろしく頼むぜ。春日一番ずっと首からぶら下げてんの、あれかわいいな。奥のゴミいかつない？あれ片付けるんすか？ムックがそわそわしている。うん、あのオンボロリゾートよくここまで短期間で綺麗にしましたね。みんなこの春日さんのおかげです。へへへへ、まだあそこにトイレ置いたまんまなんですけど。広場の広さ、清潔さ、設備の十分度など含め一つ星基準は満たしているようですね。あ、よかったです。いいでしょ、どんどことを一つ星リゾートに認定します。やったー、コングラチュレーション、一つ星リゾート認定。そう、次が二つ星になるわけですけど、どのぐらい大変なんだろう。お、又吉屋限定家具に入荷。お、いいじゃないですか。やったー、ですぞ。これでようやく第一歩が踏み出せましたね。うん、五つ星までの道のりはまだまだ長いが、この調子で頑張っていこうぜ。あと、これはリゾート審査会からの支援金です。ご活用ください。あ、金もらえるんだっけ？めっちゃくれている、10万ゼニ。二つ星に認定されるには、このような条件を満たす必要があります。次の目標として目指してみてください。うん。東大エリアの成長は、やりて、東大エリア。そこ重点的にやりたい。東大と丘があるんだ。ドキサバみたいだな。それでは、失礼いたします。ありがとうございました。無事一つ星に昇格できてよかったな。春日さんのおかげですよ。本当にありがとうございます。感謝してもしきれません。これはお礼です。受け取ってください。え、まだ金くれんの？あ、でもこっちドルなんだ。んドル、ゼニーじゃないのか。ゼニーはこの島の通貨。この島のためにしかきっと春日さんは使わないでしょう。このお金は純粋に春日さんへの感謝の気持ちです。春日さんがプライベートで好きに使っていただければと思い。マジで？お掃除丸に使うよ。もっと島が豊かになって潤えば、もっと春日さんにもお返しができると思いますので、今はそれで我慢していただければ嬉しいです。ありがとうよ。我慢も何もいいのかよ。悪いな、助かるぜ。春日さんはすでにそんなお金では釣り合わないほどの貢献を私たちにしてくれています。ガチャピンもムックもみんな感謝しています。亀吉はこれからもよろしくお願いしますね。次は二つ星を目指しましょう。じゃあまた黙々しましょうか。